この女性を魔女として守り立てるために後進者レロたちが名だってくる古代アレクサンドリアの偉大な哲学者、そして数学者ヒューパーティア。その時代でそのも優れた女性学者やんであり、広大な激をなるした思考だった。多くのミュノボにとって彼女は死となった。それでも権力と信仰と正直の身は目きわりとして倒れた。ケリ915年群衆クスは彼女を引きずり取り、割れた陶器のポガタンでその肉体をけついた。まるで彼女を発するかのように残骨後に。この怪物じみた判決の理由はただ一つ。彼女が自分自身の思想ディオバを追く勇気を持ったこと。ヒューパティア